京都5レースのパドックです。発走時刻は12時25分です。京都5レースメイクデビュー京都のパドックです。なおこのレース5番のパーティハーンは川田優雅騎手から酒井隆盛騎手に変更となっています。それでは1番です。ピュアコレクション450。はい、まずまずしっかりとね体できてますし、前向きそうな気象してるんでね、初戦から走れそうです。2番ヤマニンブークリエ518。ちょっとね状態が立ってるかなというか、そういう感じはするんですけど、まあ、500キロある馬にしては体は仕上がってます。3番リッター526。しっかりと歩けてますし、そんなに太いという感じもないですし、まあ、初戦から動けそうです。4番クリノチャールズ430。まだねこう力強さが出てないのと、ちょっとこじんまりとまとまりってるような感じもします。5番パーティハーン478。まあ、予想してた通りの司令塔で出てきてくれましたし、まあ、踏み込みなんかもねまずまず力強いです。6番ラストプリンセス414。まあ、小さい馬ということもありますけど、少し非力な印象がしますよね、他の馬と比べて。7番クイーンラブ468。芯は入りきってないですけど、足の出なんかはいいと思いますね。8番メリザンド440。体は仕上がってますけど、背中のラインが少しねまだしっかりしてないなという感じはちょっとします。9番クリノクーちゃん498。まだね体は持て余し気味ではありますけど、上手に成長してくれれば良くなってきそうな馬です。10番ペールノエル454。初戦から走りそうな感じがしますし、芝のスピードタイプっていう感じがしますね。おしまいに11番チャットケリー430。しっかりと歩けてますけど、ちょっと漢方がペースが速いかなという感じはします。推奨馬お願いします。5番のパーティハーン、そうですね、それから3番のリッター、2番のヤマニンプークリエ、以上ですかね。京都5レースの推奨馬は5番、3番、2番の3頭です。
京都競馬場第5レースの出走メンバーの入場です。メイクデビュー京都2歳新馬戦、芝の外回りコース1800m、11頭によるデビュー戦、芝コースは両へと変更になっています。1番スワーブリチャード産駒ピュアコレクション、デビュー戦の馬体重は450キロです。鞍上は鮫島勝馬騎手、負担重量55キロ。2番北三ブラック産駒ヤマニン・ルークリエ、馬体重は518キロ、武豊騎手56キロ。3番絆産駒リッター、デビュー戦の馬体重は526キロ、松山晃平騎手56キロ。4番グレーターロンドンの産駒クリノチャールズ、馬体重は430キロ、三幸秀明騎手56キロ。5番ウートンバセットの産駒です。パーティハーン、馬体重は478キロでのデビューです。鞍上川田優雅騎手、昨日落馬負傷のため酒井隆成騎手に変更、負担重量は変わらず56キロです。6番ブラメンテ産駒ラストプリンセス、馬体重は414キロ、岩田未来騎手55キロ。7番エキラネイヤ産駒クイーンラブ、馬体重は468キロ、鞍上は今年デビューの高杉力騎手、負担重量白三角2キロ減53キロ。8番里のダイヤモンド産駒メリザンド、馬体重は440キロです。クリストフルメール騎手55キロ。9番サートゥルナーリアの産駒クリノクーちゃん、498キロ、黒星、負担重量4キロ減、川原田奈々騎手52キロ。10番ペールノエル、モーリスの産駒、馬体重は454キロです。戸崎啓太騎手56キロ。11番アルアイン産駒チャットケリー、馬体重は430キロ、短期免許で来日のアンドレアシュ・シュタルケ騎手、負担重量55キロでの騎乗です。お昼を過ぎて芝コースの馬場の状態が両へと変わりました。芝コース両、ダートコースやや重でこの後5レースを迎えます。メイクデビュー京都2歳新馬、芝の 1800m 外回りコースを使って争われる11頭による新馬戦です。スタートまでしばらくお待ちください。芝外回り 1800m の2歳新馬戦、1番人気は5番のパーティーハーン、単勝式は直前で3倍ちょうどの1番人気、鞍上酒井隆成騎手に乗り換わっています。京都競馬場5レースメイクデビュー京都2歳新馬、芝の外回りコース 1800m 出走11頭です。芝コース馬場の状態が両へと変わりました。京都競馬場です。芝が両、ダートがやや重で5レースを迎えています。
菊花賞で芝 1800m の新馬戦、今年もいわゆる血統馬と呼ばれる馬が顔を揃えました。枠入り11番チャットケリーが収まって11頭デビュー勝ちを目指します。スタートしました。好スタートは9番栗のくーちゃん切りました。栗のくーちゃん好スタート。1番のピュアコレクションはやや立ち遅れ気味ですが内から追い上げていきます。6番のラストプリンセス、9番栗のくーちゃん、この2頭が並んで3番手5番パーティハーン。パーティハーンは坂井隆盛騎手に騎手変更、その後間から2番のヤマニンブークリエが徐々に前の方との差を詰めていこうというところで周回コースに入りました。先頭6番ラストプリンセスです。リード体半分。9番の栗のくーちゃん好スタートから2番手、3番手外から10番のペールノエルが3番手の外目、間から11番チャットキリー、内5番のパーティハーン、中段のインコースです。バックストレッチの中ほどから坂の上りに差し掛かっています。2番のヤマニンブークリエがその後ろに続いて1番審査外、7番クイーンラブ、内からは1番のピュアコレクション、ちょうど中段です。あとは後方から3投目8番のメリザンド、2馬身離れて3番のリッター、後ろから2投目内回り外回り分かれ道を通過して外回りへ、最後方4番クリノチャールズ。坂の頂点から間もなく下り、スタートしての 1000m は1分1秒4での通過です。6番ラストプリンセスのリードは4分の3馬身ぐらい、下りに入っています。9番のクリノクーちゃんが2番手、1馬身差3番手は外、11番チャットケリー600切りました。坂を下り切っています。あとは5番パーティハーン、2番のヤマニンブークリエはその後ろ、その前に10番のペールノエルがいてまだ中段です。インコース1番ピュアコレクション、4コーナーのカーブから直線およそ 400m、 先頭6番ラストプリンセス、その外に9番のクリノクーちゃん、内に入った5番のパーティハーン、3頭の争い、あとは追い込み勢、8枠の2頭10番ペールノエル、11番チャットケリー、2番のヤマニンブークリエは大外200を切った。先頭5番のパーティハーン先頭ですが、外から2番のヤマニンブークリエ、間から3番のリッター迫ってきた。2番のヤマニンブークリエ、5番のパーティハーン、ヤマニンブークリエ、パーティハーン接戦でゴールイン。3番手3番のリッター、外から2番のヤマニンブークリエか、内5番のパーティハーンか。勝ちタイムは1分49秒5。道中中段にいた2番のヤマニンブークリエが外へ、そして終始インコースを回っていた5番のパーティハーンは内へ、内外離れた直線の攻防、外2番のヤマニンブークリエ届いたかどうかというところです。内から5番のパーティハーン、その間にいた3番のリッター3着。勝ちタイムは1分49秒5、上がりタイムゴールまでの 800m は48秒0、 600m 35秒3でした。2番のヤマニンブークリエ、最後は内5番のパーティハーンを捉えていました。ババの3部どころから4部どころを通って武豊騎手、今日2勝目をマーク。2番のヤマニンブークリエデビュー勝ち、5着まで馬番と思っています。1着2番ヤマニンブークリエ、父北さんブラックは2015年の菊花賞馬、武豊騎手は今日2勝目をマーク。1着2番ヤマニンブークリエ、2着5番パーティハーン、3着3番リッター、4着10番ペールノエル、5着7番クイーンラブの順で着順掲示板点滅しています。両馬場にあった芝コース、勝ちタイムは1分49秒5、上がりタイムはゴールまでの 800m 48秒0、 600m は35秒3でした。京都5レース勝ちましたのは2番のヤマニンブークリエ、鞍上武豊騎手でした。まあ、聞く男でもある武豊騎手ですけれども、はい、盾男でもありますが、このヤマニンブークリエはフランス語で盾と、ブークリエがね盾という意味なんだそうです。内をさばいたパーティーハンでしたが、最後かわされて2着3着がリッター。2番5番3番は2番人気1番人気3番人気でした。単勝2番 3.9 倍、枠連2号 2.8 倍、馬連2番5番 6.2 倍、馬単2番5番 10.4 倍、三連複2番3番5番 6.9 倍、三連単2番5番3番 33.0 倍です。確定までお待ちください。